こんにちは、ボイスロイドのゆずきゆかりです。こんにちは、JC ミスコン2023ファイナリスト15人が出揃いました。まず、静岡代表のひまりんはナンバーワンなので除外するとして、2位、3位はもちろん、あの子だよな。はい、この2人が2位3位で意義ないよな。グランプリ発表は12月3日。現役 JD の投稿者は輝く現役 JC を応援します。ぶっちゃけどの写真も光当てすぎだろ。中学生なんだからもっと素の魅力を出してけ。キズナあかりです。それでは本日のニュースはこちら。話し法、陰謀論界隈、レスマフィンを食べたい。もう何が何だか。11月11、12日に行われたアジア最大級のアートイベント、デザインフェスタ。ここで出店した焼き菓子店の販売したマフィンを食べて、体調不良を訴える人が続出。そのマフィンがヤバすぎると、ネットで大炎上しています。この糸引きヤバすぎでしょ。このお店の焼き菓子はすべて防腐剤、添加物不使用。さらに通常の焼き菓子の半分以下の砂糖で作っており、保存性はまずまずだったようです。まずまずじゃなくてまずまずでは？店側は14日に保健所に連絡。厚労省は15日、販売されたマフィン9種類約3000個、最も危険度が高い、クラス1に指定。これは、魚種不明のフグ、ガラス片などが混入した食品と同じレベルのヤバさです。クラス1はちょっとしたテロレベルですね。ヤギに電流走る。クラス1。はい、それじゃ今日はサッカーやるぞ。ああ、やだな、球技の授業。まずパスの練習をするから。やばい、この流れは。二人組作って。また偶数クラスなのに私だけ一人余る怪奇現象だわ。はい、それじゃこっちの食パンお願いね。わかりました。もぐもぐ。もぐもぐ。はい、耳取り完了です。仕事が早いね。ゆかりさんが来てからだいぶ生産スピードが上がって助かるよ。ありがとうございます。もしかしたらこの食パンの耳を食べてランチパックのパンに加工するバイト、私に向いてるのかもしれません。こういうバイトやってます。こちらのお店、過去にもちょっぴり危ない商品を販売していたことが判明しています。ブランデー漬けフルーツケーキ。ブランデーひたひたじゃん。本来は中にあるフルーツをブランデーで漬けるみたいなんですけど、ちょっとやりすぎましたね。なお、ブランデーではなく、スコッチで漬けてる模様。ちょっぴりスペルが似てますからね。おいおい。これなんだ。正解はマシュマロチョコクッキーです。ぜひぜひお召し上がりください。正解聞いても答えがわからん。しかしそんなデスマフィンにとんでもない援護射撃が。違和感ありまくりですよね。高温で焼く焼き菓子が糸を引くってありえない。叩いてる層を見るに無添加を貶めるための工作としか思えません。それだけ食品添加物の害が周知されてきた証だと言えます。そう、陰謀論界隈が応援に駆けつけたのです。パンとか焼き菓子類は大抵青カビか白カビが最初に生えますね。糸は引きません。納豆のような臭い糸のようななんて普通思い当たるのは納豆菌ですよね。マフィンで納豆できるかは知りませんが、ニュースが捏造っぽいと考えてます。そうだ、まずはカビだ。あれは青カビ。糸引くなんて聞いたことない。中にベーでも入ってたら別だが、腑に落ちました。ありがとう。何かわざとらしさを感じますよね。無添加イコール危険の印象操作にしか思えない。このパン屋に行ってみようかな。はいはい、わかりやすいですね。この目黒マフィン屋さん応援決定。どこかな。早速買いに行こう。添加物は必要だとの印象操作だね。日本人から世界の在庫処分しなければならないから、政府も補助金出して添加物推奨。食べて応援ですね。あのさ、陰謀論者たちは恥ずかしくないのかい。未だに無添加が健康にいいなんて暴言吐いて。添加物に含まれる微量のナノマシンは 5G 電波攻撃を抑制する効果がある。添加物がなかった時代、人類は生まれてすぐマイクロチップを脳内に入れられディープステートにより管理されていた。しかし光の戦士たちが開発した添加物を含んだ食品を摂取することによりマイクロチップは無力化。人工地震や集団ストーカーの抑制に影響している。その添加物の正体は我々を洗ったスケーティーに導くためのワクチンだったんだよ。ゆかりさんは私とこの添加物信者のどっちを信じるの。何その、うんち味のカレー食べるかうんち味のラーメン食べるかみたいな選択は。ネット民の反応は、糖少なめが売りのマフィンなのに糖質にたかられてて草。全部憶測なのに最終的に真実になってしまってるのが怖い。陰謀論界隈って定期的に自滅しようとするよな。
陰謀論者がネスマフィン食って証明してほしい。返品されたマフィンこいつらで全部買い取って食べきってほしい。添加物取らないとこうなるんか。この店が4年以上続いている理由がわかった。等の意見がありました。個人的に言うことはないですね。ゆかりさんは添加物推進派の私と無定陰謀論派のどっちを取るの？はい、こういう時のためのアイキャッチ。いつもより長めに回っております。続きまして、ボイスロイドモッド、どうでもいいニュースです。話法 Z キッズ、ゴンギツネが読めない。ゴン、お前だったのか。最近の Z 世代キッズさんの国語力が話題です。ルポ、誰が国語力を殺すのかの著者が都内の小学4年生の授業を見て衝撃を受けたようです。国語でゴンギツネを取り扱っていた際、母親の葬儀の準備で大きな鍋で何かがぐつぐつ煮えていたというシーンがあります。これは参列者に食事を振る舞っていた描写なのですが、先生が鍋で何を煮ているかと尋ねると生徒たちは、死んだお母さんを鍋に入れて消毒している。昔は墓がなかったので死んだ人を燃やす代わりにお湯で煮て骨にしていると複数の子が真面目に回答していた模様。筆者はこれに対し、これは一例に過ぎませんが、もう誤読以前の問題なわけで、お葬式は何のためにやるものなのか、母を亡くして兵十はどれほどの悲しみを抱えているかといった社会常識や人間的な感情への想像力がすっぽり抜け落ちている。人の心情へのごく基本的な理解が欠如していると、本来間違いようのない箇所で珍解釈が出てきてしまうし、物語のテーマ性や情感を全く把握できないんですね、とキッズの国語力低下に危機感を抱いているというわけです。ネット民の反応は、昔からそんなもん、これは単に葬式というものを知らないだけだろ、多分だけど昔のガキも大差なかったと思うよ、カチカチ山と混ぜるなよ、鍋で何を煮てるかなんて大人でもわからんわ。読解力の低下というのは当然あるんだろうけど、ただインパクト重視の話がもてはやされているという背景もあると思う。サイコパス診断かな。それを教えるのが教師の仕事だろ。これを読解力の問題と見る側もいろいろ足りないよね。等の意見がありました。個人的にはまず擬音語がグツグツじゃなくてグズグズっていうのが怪しさを感じてしまいますよね。これちょっとしたミスリードでしょ。それにメタ的に考えると、鍋で煮るものなんて普通に考えれば煮物とか汁物ですよね。でもわざわざ教師が何を煮ているかと聞いてくるなら他の答えなのかもしれないと勘ぐりたくなる気持ちわかります。少なくとも弾丸論破なら中に生徒の死体が入ってますね。それってどういうことで言ってるのさ。逆に豚汁を煮てたとか三つ炊き作ってたとか答えれば正解なんですか。皆さんはどう思いますか。よければコメントくださいね。定期それではあかりさん一言どうぞ。ゴンギツネって感動できる、いい話だよな。この前本屋でゴンギツネ見つけたら思わず即買いしてしまったよ。しな決して否定しないではない。そうですか、ありがとうございました。それでは最後に謎かけを。デスマフィンとかけまして牽制と解きます。その心は。どちらも盗塁を抑えます。ご視聴ありがとうございました。